こんにちは。へそた肉のかかです。今日は気温が高くても風が吹いていたので涼しく感じました。風ってやっぱり大事ですよね。多肉たちもお水をもらって風が吹くと気持ちよさそうですよ。これは1月にばらまきした紅いちごです。もりもりになってますよ。紅葉すると真っ赤に染まり、白いお花も可愛いですよね。これはハロウィンのクリスマスキャロル。小株が下から出てきています。色がなんともクリスマスって感じですよね。皆さんご視聴ありがとうございました。へそた肉どうぞよろしくお願いします。